ということで、はじまきよしろうです。今日またね、角度変わっちゃったんですけど、まあ、特にちっちゃいテーブルここに置いてパソコン用だけに使っておりますが、腰痛て、特になんかないね。ないとは思うんだけど、個人情報絡みの物質ないよね。まあ、タイトルつけてきます。久しぶりですね。なんかもうタイトルなんたらかんたらとあんまつけてなかったんで、はい、つけてきます。で、タイトルつけるとか基本的に本当はね、喋らなきゃいけないんですけど、喋りません。はい。鼻水すごいな。やっぱ俺ヘッドホン合わねえわ、毎回言ってるんですけどね。あとイヤホン買わなきゃな。なんで動かないんだって言ったら、普通にこれは、合わないな。本当に合わない。欲しいですし、見ていきましょうか。このコメント欄は。ワイワイチャットだ。はい、この動画のコメント欄、この動画のコメント欄は、うざいな。ちょっと待って。首やられた。お尻痛いな。病気で、普通に病気でお尻痛い。腰も痛い。で、後頭部にもなんかできもんができていて。痛てんだですよ。いや、合わないけど使います。はい、普通に純正の耳のあれでやるよ。はい、あっちいんだよ。つけないってことあるな。イヤホンの金属の、むき出しの金属のさ、部分をつけないことあるんだよな。
なんだ、初心者用フリーチャットだ。この動画のコメント欄は開放されました。動画のコメント欄は、この動画のコメント欄は、動画公開します。体パキパキです。腰痛いな。夜なんで声小さいですよ。壁も薄いんでね、全部聞かれちゃうから、これ設定は、はい、動画更新しました。4分の4本が更新されました。もうすぐで視聴回数、総視聴回数4万回いきますね。いてて、スマホ踏んづけちまったよ。いけねえな。チャンネル登録者向けだから、この自己紹介もあるよってことなんだよな。保存、このコンテンツの見出し、自由を履き違えるなよって警告しとくか。エール行き違えるんじゃないぞ。深夜の激ぶりと離島公開の動画をね、低評価8ついてる。紹介動画を変更するか。この動画のコメント欄はか。はい、保存。あれ、なんかこれか。完了でいいや。自由を履き違えるんじゃないぞっていう。
警告ですね。はい、おしまいだよ。すごい、なんかめっちゃ見えてんじゃん。はい、バイバーイ。